はじめはスポーツの知識を広げるシリーズスポーツトピックスです。ラグビーの祭典で沸く調布市、今回もラグビーをテーマにお届けします。内藤さん、はい、ラグビーワールドカップ、ここ調布で大きな盛り上がりを見せてますね。はい、調布市ではラグビーの魅力、楽しさをラグビー体験イベントの開催や SNS 等で発信してきましたが、日本でアジアで初めて開催されたこのラグビーワールドカップから市民の皆さんにはスポーツの楽しさを発見していただきたいと考えています。はい、さあ今回ももちろんラグビーについてなんですが、ラグビーの中でもどんなことに注目した情報なんでしょうか。はい、今回は調布スクラムフェスティバルボリューム6とファンゾーン in 東京開催のご案内です。スクラムフェスティバルってこれまでも何回か開催ありましたよね。はい、スクラムフェスティバルはこれまで調布駅前で街中ラグビートークショーなどの催しを行い、ラグビーの魅力を多くの方に知っていただきました。皆さんの中には参加された方もいらっしゃるのではないでしょうか。ワールドカップ期間の9月20日から11月2日までの期間のうち15日間にわたって調布駅前ではファンゾーン in 東京が調布駅前広場、グリーンホールなどを会場に開催されています。うん、そのファンゾーンでは具体的にどんな催しがあるんですか。はい、調布駅前広場にはラグビーアクティビティ、文化交流、飲食、ステージの各エリアが設けられます。ラグビーアクティビティエリアではトップリーグ選手によりパス回しやリフトアップなどラグビーの魅力を肌で感じることができます。文化交流エリアでは多摩地区にある市町村 PR ブースが展開され、飲食エリアではローストビーフ丼やうな丼など都内で人気のキッチンカーが出店します。パブリックビューイングではラグビーワールドカップの迫力ある試合をスタジアムとは離れた調布駅前で臨場感ある大画面を通して多くの人と楽しむことができます。ファンゾーンでは9月20日から11月2日まで35試合を放映予定です。市では多くの方が調布市を訪れるこの機会に調布市独自のおもてなしでお迎えしようとファンゾーン周辺でイベントを開催します。9月20日から11月2日までの期間、調布スクラムフェスティバルボリューム6の名称で15日間開催してまいります。調布スクラムフェスティバルボリューム6の開催日時は原則ファンゾーン in 東京の開催日時と同じで、多数の飲食店を中心に多くのお客様をお出迎えします。会場はトリエ京王調布 B 館南北通りです。入場無料で楽しめます。スタジアム以外でも一生に一度となるこの体験をぜひみんなで楽しみましょう。会場はトリエ京王調布 B 館南北通りですね。はい、ワールドカップ期間中はラグビーの試合や来場者が楽しめる様々なイベントを用意しています。ぜひ調布スクラムフェスティバルボリューム6とファンゾーン in 東京にご来場ください。さてワールドカップが開幕してラグビーのことをもっと知りたくなったら、地方ではルールや競技の魅力を分かりやすく伝えるコラムを連載しているんですよね。はい、地方調布9月5日号紙面のコーナースポーツトピックスでは調布市のラグビー応援アンバサダーである長丸くんのコラムが掲載されています。はい、今回のテーマは、はい、6回目の今回は代表選手になるための条件です。どうしてラグビー日本代表には外国人がいるのかなど、ラグビー独自のルールを分かりやすく解説しています。なるほど、プレー以外にもいろんなルールがあるんですね。はい、今回もいろんなことが知れたのでラグビーワールドカップがますます楽しめそうです。はい、次回もラグビーに関する魅力をこの番組でお伝えしていきます。皆さんもラグビーワールドカップを契機に調布市を一緒に盛り上げましょう。内藤さん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。